NBOX が広い広いと大好評。まさに画期的な広さです。広すぎる。このニューネクスト日本乗り物ホンダ NBOX、 新年はホンダのお店。前回大失態を演じた大野聡。10と10。今回カードは上手に捨てられたようだが、ゲームスタート早々ジョーカー。果たしてこの男の運命は。連れてけって言うから。来たかったの。ショールーム10年もファン掃除がいりません。10年も泡で自動で洗ってくれるんです。泡で酸素？酸素を含んだミクロの泡でポッカポカになるんです。ポッカポカ。リフォームしたくなっちゃった。私よりこだわるかも。お任せください。リフォームはパナソニック。第一三共。今年の冬もいろんな風に気をつけて。熱のある鼻にルール大義くん。よかった。日本の風にはルール三条。ピンポン。第一三共。げ、やっぱり出たか。今やめてよ頭痛。痛みに即戦力。ロキソニン S。優しさの S プラスも。素材、デザイン、仕立ての良さ、全てが今までなかったクオリティ。ニュー松田デミオデビュー。マスター予選第2試合。いきなりジョーカー。ゲーム開始直後に大野がジョーカーを引く。ゲーム始まりました。いきなり。いやー、小池さん何やってんだよ。早速動いたジョーカーは現在大野さんの手元にあります。そして松下さんはこれを引かれて残り1枚。かなりハイペースでカードを処理しています。タイミングも大事よね。ババキタシさあカード減りませんでした。そして芦田さんはかなりスピーディーにこのカードを引いていきます。そしてこれは揃いません。あ、ここでシャッフルタイムです。大野さんが動きました。 B と C、 横山さんと大野さんが交換です。ジョーカーは横山さんの手元に戻ります。シャッフルタイムを効果的に使った大野さん、してやったり。一発で引いた。面白いんだけどな。さあ、先ほどは一発で引いてみせた大野さん、まずは横山さんが引いて、そしてもうリーダー分かってるからね、この人がジョーカーを持っているってことは、ね、うん、さあ、そのジョーカーとは真逆です。ここは回避しました。何が違うのか。そして大野さんは揃ったカードカメラに見せて捨てていきました。おっと、ここでシャッフルタイム起動。横山さんはここで使ってきました。またしても B と C、 横山さんと大野さん再びシャッフル。ジョーカー行ったり来たり。二人で楽しむんじゃないよ。入れろ女優陣を。やはりこの B と C の席には何かがあるのか。さあ、ゲームは松下さんが引くところから再開となります。芦田さんは7を出しまして、そこを引いていく。やばいな、上がっちゃう。さあ、横山さんは上がれるかどうか。揃いませんでした。よし。さあ、カードを減らしました。カードを減らした大野さん、そしてジョーカーが映った。笑った。そして笑いました芦田愛菜さん。全然わからんわ。さあ、そして今度はジョーカーを上に出してきました。そういうことね。このトラップに引っかかってしまう。持ったな、持ったな。完全にダメだ、嘘つけ。いや、草野さん、やはり鍵はこの芦田さんでしょうか。ね、確かにそういう感じがありますよね。うまかったね、まなちゃん。さあ、横山さんはジョーカーではない7に手をかけている。そのまま引く。ジョーカーを
回避しました。さあここにジョーカーはありません。比較的よしスムーズに引いて、そしてカードを減らしました。残るは2枚。2枚だから。そして芦田さんのカードを減らして、やばいやばい、あと1枚。これを松下さんが引くと芦田さんが上がってしまう。あっと引いてしまいました。シャッフルタイムここで使いませんでした。まだ使えます。いや二宮さん、このタイミング、このタイミング使うしかないんですよ。さあ頭の中からシャッフルタイムが抜け落ちているかどうか。覚えてますか？ジョーカーを持っている松下さん、フルボタンっていうのがあって、使いました使いました。忘れたかと思いきや、ここでしっかりと使ってきました。BとCが交換、横山さんと大野さんが交換。ジョーカーは動きません。BとCの交換が続きます。俺が見るっていうのからもうそういうことや。ババとそれやもん。よっしゃ、俺これで上がれるかもしれない。2分の1の確率。ジョーカーではない3に手をかけて、そしてジョーカーも少し触りましたが、一旦引きます。一旦引いて、そして心理戦を仕掛けていく。3を引いた、ジョーカーではない。ただカードは揃いませんでした。下手したらリーダーがいっちゃうね。そしてあいた、おそしてこれが揃って、大野さんはこれで上がりが決定。松下さんがこのカードを引きます。あ、じゃあ大丈夫です。松下さんがこのカードを引いて、そして大野さん2抜けです。こんな予定じゃないぞ。松下さんと横山さんのガチンコ対決ということになります。あ、怖かった。さあどちらを取るか、ジョーカーかそれとも3か。3を取れば勝ちになる。ジョーカー動くか、ジョーカー動くか、ジョーカーが動きます。思わず叫んでしまいました。やばいやばい。さあうわ嫌やわ嫌。でもこれまた再び確率は2分の1。ジョーカーかそれともダイヤの3か。ジョーカーではない方に手を触れて、ジョーカーを行くか、果たしてどちらか。目を見て、ジョーカーではない。ジョーカーの方からは横山さん。3位上がりは松下さん。決勝進出は横山さんです。うるせえな。さあ横山さん、はい、今の気持ちは。いや、ここをスマートに出ていく予定でした。いや、そんな感じしてたよ。悔しい。いや、順調に流れてたんすよ、ね、なんかすいません、あれババをあげて。いや、マナちゃんは絶対そんなことしないと思ってた。やっぱマナちゃん強いわ。聞いてたね。いやよ、よこ、え、だって最弱王よりは強いんだよね。相葉ちゃんよりやろ、うん、それはもう絶対負けへんよ。何回やって内省してると思ってんだよ。90秒後草野仁大ピンチ。さらに堤真一にも悲劇が。まっすぐなひもが人の思いを描き、さまざまな表情の水引きが生まれます。人生は言葉で伝えない思いの方がはるかに良い、そう思いました。人の時を思う JT。 ガンホお正月ガチャ無料。今日は何色の柱を見ましたか？かっこいい！ワオ！遊べる系ハスラー！カラフル！特別使用者も。続きの初売り祭り。軽ハイとワゴンにもいろいろありますが、今選ぶなら絶対 Z。絶対！絶対おすすめスペーシア Z 誕生。
さあ続いては予選第3試合の対決となります。第3試合は桜井さん、市原隼人さん、草野仁さん、小池栄子さんの4人の対決となります。何をそんなに笑ってんの。さあ草野さん、これまでご覧になっていかがですか。いや、こんなになんかこう緊迫する面白さがあるっていうのは、大体割とね、馬場持ってる人は普段あんまり動かないケースが多いと思うんですけど、1回戦にしても先ほどの試合にしてもちょっとやっぱりとっても緊張感がありましたね。面白いですね。そして市原さん、はい、桜井さんとはドラマで共演をされていますが、はい、桜井さんの印象はいかがですか。やっぱ俯瞰でも見れるし、主観でもこうどんどんこう入っていけるような、いろんな多面性を持ってる方なので、いろんな面が見れるんじゃないかと思ってます。強そう、強そう、一原君でしょ。強そう、強そう。いや、あのね、まず一原君は何事にも本気ね。うん、僕も撮影の時本当に驚いたんだけどね、長澤さん。はい。え、何シーンとしては、まあ、車椅子バスケのドラマなんだけど、うん、車椅子同士がまあぶつかる、はい、でこれってやってると分かるんだけど、そんなに危なくはないんですよ。あぶつかること自体。そうですか。だけど僕が初めて彼と出会って教わるっていうので、うん、彼が猛スピードで僕にバーゴーンってぶつかってくるっていうシーン、これ撮らなきゃなの、うん、本番よーいって言ったら、真面目だから、シャッ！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 ね、殺される。すごい勢い。私、モノマネタレントの人が誇張してやってるのかと思ったら、本当に。いや、もう本当全力。もう 100% っていうか、もう 120% ですよ。なるほど。怖いな。お母さんと死にました。怖いな。さあそして小池さんは、はい、前回ババアラシ、これ振り返ってみていかがでしょうか。私前回ここ小沢仁さん座ってらっしゃって、私はね、素敵なおじさまの愛人枠みたいな。絵面がどうしてもうち一番やっぱ桜井さんかな、怖いのが。うん、私すごい性格悪いこんなにできた人いないですから、こんなスター絶対どっかに毒があると思ってる、それ出してくると思ってる。深い闇があるから ねそんな感じする。それでは参りたいと思います。果たして最弱王に一歩近づくのは誰になるんでしょうか。予選第3試合対決スタートです。面白いこれ、ね。じゃあ、さあ綾瀬さん、はい、ちょっと今までと雰囲気の変わるメンバーですが、どのあたり注目でしょう。市原さんですかね。どのあたりが。なんかハットの影で表情が見えなさそう。そこまで影かかってない。市原さんどうでんねやろな。カード配り終わりました。そしてジョーカーは誰の手に、確かにここで間違えたことないな。あれ誰が、あ、ありました。この手は市原隼人さんの手にジョーカー。なんかちょっと、あ、小池さんが今睨んだ。小池さんが気づいたか。なんか感づいてますね。まあまあやばい顔してますね。出てる。さあ小池さんのカードを草野さんが引いたところでゲームスタートとなりました。あ、ごめんなさい、あのもう一組ありました、ありました、あの今いいですよね、真面目がありました。もう一組ありました。これを捨ててから律儀にもう一枚増やしました。さあ桜井さんは草野さんのカードを引いてカードが減りました。全然わかんないね。さあ周りを見ています。違うな。さあそしてかなり疑っている。ジョーカーではありません。隣を引きました。あかんて、もうここはすんなり引いていきました。カードは減りません。これなんとなく草野さんな気がしてんだよな。桜井さんが草野さんをなんとなくですよね、少し疑っています。持ってる持ってる。絶対この表情。
もう一度見た。もう一度見ました。どういう意味があるんでしょうか。取ってあげて。そしてジョーカーが今日も回る。今日のジョーカーはとにかく回ります。今回もジョーカーが回る。さあそして草野さんはこれに気づいているかどうか。気づいていないか。いや変わりません、ね、気づいてない。あーっとただこれはかなり困惑が広がっていますが、ちょっと翔ちゃん気づいたな。私が分かったなと思ってる。一度も来てない。来てない。えあっと小池さんすぐさまここはシャックル起動。 B と C です。 B と C が交換ということで小池さんシャックルは失敗。意味ないね。意味がありませんでした。ちょっと行きましたね今。 B C 多いですね。ちょっと音出せるんですよ。笑ってしまっている。笑ってしまっている。今一度楽しんでるでしょ。桜井さんは揃わない。そして市原さんも揃いません。ジョーカーを持つ小池さん。嘘でしょ揃わない。急に話し始めた。饒舌になり始めています。いける。ジョーカーを草野さんが引いた。そして草野さんの顔はほとんど変わらない。愛人の逆襲だ。怖いんだ。そしてここは安全圏です。まだ草野さんはシャッフルタイムを使うことができますが、時間を消した。下を見た。下を見て、そして堂々と下、堂々としてA とDが交換。小池栄子さんと市原隼人さんが交換。意味がありませんでした。空振りしてバレちゃう。恥ずかしい恥ずかしい。意識飛んだ。面白すぎる。さあそしてこのジョーカーは桜井さん引きませんでした。で改めて二宮さん、はい、振り返っていかがでしょう。しまってみんながここで草野さんが持っているんだってことに気づきましたから。あんな悲しい草野さん見たことないです。よし。さあここでカードを減らして残り1枚ということで、小池さんのカードを草野さんが引いて小池さんが1位になりました。あとは男性陣3人の戦いとなります。ジョーカーを持っているのは草野さんです。穏やかな笑みを浮かべていますが、心の中はどうか。簡単に引いていく。あ、残り2枚になりました。よしよしよし。さあ残り2枚です。もう翔くん気づいてるやろ。この表情。二分の一で天国か地獄か。もうバレてますか。バレてる。ここまでの放送はグーグル鈴木とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。この冬、ワンガンミッドナイトとイニシャル D がスクリーンでじゃなくてドリスピで究極コラボ。今こそドリフトスピリッツもらえる。バンダイナムコ。今年もヒットニュース。月々1000円で20歳までなのだ。コープ共済、子供の保証は20歳まで。家族と一緒にどどんと成長。キャンペーン実施中なのだ。コープ共済。お疲れ様でした。誰も私を気にかけてくれません。綺麗になりましたよね。お役に立ちましたか。でも私はそんな存在なんです。よかったら覚えてください。天野です。歌のオーディションをやる。2017年春、人生を変える絶好のチャンスだ。ミニオンズのスタッフが送る音楽に身を任せて。そこの奥さん最高。シング。オープンカフェに柔らかな木漏れ日、街角のアートに華やかなショーウィンドウ、オー
ールオブマイフェイバリッツ東京丸の内。ここには私の好きなものが全部ある。三菱地上に行こう。きたー、カジバのクソ力バッハジケた。振りまする、ぶっ飛びまする、はじけろぶっ飛び爽快アクション、筋肉マン忘れショット。Welcome. ようこそ、カオルワンダーランドへ。ここからの放送は東芝と心の中はどうか、ご覧のスポンサーの提供でお送りします。簡単に引いていく。あ、残り2枚になりました。よしよしよし、さあ残り2枚です。もう翔くん気づいてるやろ。この表情2分の1で天国か地獄か。もうバレてますから。バレてる。さあそしてジョーカー聞いた、桜井さん、ね、ジョーカーを聞いてしまった。踏んで戻せ、踏んで戻せ。さあそして桜井さんはまだシャックルタイム使っていませんので、ここで踏んできました。ここで踏んできた。さあシャックルタイム、果たしてそのサイコロは D と D。 草野さんと市原さんが交換。ジョーカーは動きませんでした。あ、僕が、あら、2番目。あ、そして市原さんのそのカードを草野さんが引いて、市原さんは2位抜け。そして草野さんも残り1枚、これを桜井さんが引いて、ということで決勝進出は桜井翔さん。ちょっと思ったよりまさか。お、すげえダセじゃん。さあ桜井さん、いかがだったでしょう。手元にジョーカー来た時に流せると思ったんですけどね。で一回引いてもらった後にシャッフルタイムをしたら、ほぼ自分で首絞めるっていう。全然活用できなかった ね。最初僕が持ってたんですよ。あ、最初か。あ、分かんなかったよね。そうかそうか。いや結構スタジオでは、はい、一山さん老人形みたいになってました。そうなのね。どうしようと思って。草野さんものすごい見てるからさ。そうそうそう、この辺で押すべきかなと思って、足の位置を確認して、足の位置を確認して。あの草野さん見てられへんかった、こっちに。ダダン。続いては予選第4試合の対決です、はい、第4試合は堤真一さん、澤部優さん、二宮さん、綾瀬はるかさんの4人の対決となります。さあ堤さん、はい、前回一度ババア嵐に出演されていますが、はい、その時を振り返っていかがでしょうか。そうですね、あの時はですね、心くんが全部あのオープンだったんで、まあ、大体誰が持ってるかというのすぐ分かったんですよ。今回は新ルールのシャッフルタイムもありますが、そうですね、これシャッフルタイムちょっと、あ、結構、あれ、これか、確認しとかんとね、あれ、1個しかない、これ俺のだ、あれ、こっちね、右、さあそして堤さんと綾瀬さんは1月14日公開の本能寺ホテルで共演をされていますが、お互いの印象いかがですか。まあ、綾さんはもう見たまんまですよ、あのみんなが思ってる、まあ天然、違います、天然だろ。そう考えても、いやただね、さっきそのね、みんなももう薄々気づいてると思うんですけど、うん、やっぱね、はるかちゃんに言ってもらいたいよ決勝は。え、これはねもう多分見てる人もみんな同じ意見だと思う、うん、ババ抜きは、うん、名言みたいに言ってる。イッチーさんが言ってました。誰、イッチー、イッチーさんって、さっき老人形化してた市原。老人形化してた。本当にそうなんですよ。いやマジで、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 本当に100も承知ですよ、そんなことは。俺が負けた時に地獄ったら。いやそんなん誰も見たくない。いやマジで本当です。頼むから今からでもいい、再婚をしてくれませんかね。これだけは言わせて。M1 優勝おめでとう。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。すみません。なんとか、今年ね、2016年ですかね、優勝をする。いや、6位。
あ、そうなんだ。ごめん、これ優勝したかった。優勝してないですよ。本気で祝福してくれちゃったから。何もない6位。さあ、男だらけの決勝戦となるのか、それとも綾瀬さんが上に駒を進めていくのか。ファイナリスト最後の一人は果たして。それでは対決スタートです。お願いします。さあ、横山さん、この戦いどう見ますか？そうですね、綾瀬さんと澤部さんが来るとでは全然テンションが違ってくるんで、笑ってる。全然違う。全然違う。それはもう澤部さん考えていただいて。多分すごい今プレッシャーなんで、その辺がちょっとね、負けたあかんかったあかんで、負けるんじゃないかなってちょっと心配要素でありますよね。向かって向かって。マジックいらんぜ。なんで？何や。新年会じゃねえかもうこれ。やばいけど。すごい。家族揃って。そう。見てて。お。いやもう堤さん、お前で？なくなっちゃうからね。みんなにかっこいいのよ。食べるのがかっこいい。このやたらうまい唐揚げを褒めたいのです。低温で肉汁じわっと、高温でカラッと閉じ込めて、生姜やらタイムやらやたらうまい香辛料が効いたこの唐揚げを本当褒めたいんですけど、どうでしょうか？あー、なんというミス。マヨネーズがない、痛恨の補充ミス。カラッとじわっとにとろを加えたカラッとろじわーのオマージュを今日は。あっと、手間暇全部かけときました。味の素の柔らか若鶏唐揚げ、どうでしょうか？ Eat well, live well。素敵なドレスをデザインしたら1億通りもできちゃった。歌って踊ってアイドルライブ、お店でプリ付けに、プリパラ女神のドレスデザイン、もう一回。素敵なドレスをデザインしたら1億通りもできちゃった。歌って踊ってアイドルライブ、お店でプリ付けに、プリパラ女神のドレスデザイン。ファミチケットが毎月 Drive at Earth。仲間となら、デリカとなら、もっと先へ行ける。三菱デリカ D5、 さあ自然を遊び尽くせ。2つの特別仕様車登場。 Drive at Earth。 上質かつ個性的であること、力強くかつ快適であること、三菱ニュー EK スペース。新春は三菱の初売りへ。俺はオリコカードが大好きだ。今日も使えてよかった。さあ、カード配り終わりました。さあ、手元に注目。果たしてジョーカーは誰の手にあるのでしょうか？数字ですもんね。柄はダメだよ、はい、分かんなくなっちゃう。さあ、ジョーカーは誰の手に？騙し合いですね。騙し合いです。ジョーカーを持っているのは僕は5枚です。堤さんです。堤さんがジョーカーを持っています。え、サールが持ってんの今現状は？現状俺持ってないですよ。俺も。おっと、堤さん公言しました。私の。え、今今やもうカオスよこれ。ほら、もうそういうことですよ。いいのか？これ持ってるよ。3枚あるじゃん。これ持ってきてないし。さあ、騙し合い続く中で、綾瀬さんのカードを二宮さんが引いてスタート。キーキー。さあ、かなり始まる前から心理戦を仕掛けている。やっぱ最初1枚目で揃うと気持ちいいよな。さあ、一番左に位置しているジョーカー。ボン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 。なんでそんな喋るの？さあ、堤さん謎のリズムを刻みながら、じゃあ引きますね。芸人人生いいですよ。やった。澤部さんも引かれる時に声を出しました。揃った揃った。そして綾瀬さんは今のところ自然体です。そして二宮さんのカードを引くのは堤さん。かなり多く喋っている堤さんです。堤さんは変顔で攻撃を仕掛けてきました。さあ、笑顔の綾瀬さん。押さなくていいの？あ、まだ大丈夫なの。
さあ、これは演技なのか。分かれへんよな。これ、まなちゃん方式です。出したカード。出したカードはジョーカーではありません。それを引きました。何が？なんとなく二宮さん目星つき始めているでしょうか。来た。そしてつみさん、今度はどんな作戦で来るか。怖え。やった。よし。澤部さんカード減らします。怪しいこの2人。言えないんだ。オーバーリアクションでカモフラージュ。あれ全然。いや草野さん、膠着状態続きますね。本当意外なほどの膠着ですね。ここではやっぱり早く澤部君に引いてほしいっていう声。さあ、その国民の声に応えることができるか。さあ減らした。さあ危険性が高まってまいりました。4分の1テンションが上がっている堤さんです。さあ引け、さあ引け、そんな表情に見える。頑張れ澤部。すり抜けていきました。かなり残念がっている堤さんです。あ、来た。さあ順調に各々がカードを減らしていく中で、さあまだシャッフルタイムは発動されていませんが、さあ櫻井さん、これどこで発動してくるかというところですが、いっぱい動いてほしいんですけどね、ジョーカーに。わかんないんだよ、みんな押さなくていいの。確かにね、持ってる人、ジョーカー持ってる人だけですよね。そうそうよ。また下を見ました。ナチュラルに下を見ていく綾瀬はるかさん、そして澤部さんも数を減らしていく。さあアクションを起こすか、堤さん。カード残り2枚になりました。このカードをよし、マジか。さあ引こうというところで、ここでシャッフルタイムです。